かぼちゃゴロッとしててすごく美味しそうですね。うまそう。では皆さん、リュウです。ということでですね、本日ですね、もうあれじゃないですか、10月といえばハロウィンが近いじゃないですか皆さん。ということでですね、ハロウィン時期は大体かぼちゃレシピをね結構やるんですけど、ハロウィンにも、使えるようなレシピということで、今回は最高に美味しいですねかぼちゃグラタンをやろうと思います。オーソドックスなかぼちゃグラタンなんですけども、生クリームを使わないっていうところですね。豆乳を使います。ホックホクの、かぼちゃグラタンやっていきたいと思います。リュウジのバズレシピ。材料紹介。まずかぼちゃはですね、切った状態で種も抜いて 200g です。はい。玉ねぎが 60g、ニンニクが1かけ、鶏もも肉、2分の1枚、だから150とか160g ぐらいですね。はい。バターが 10g、 あとチーズ、以上の食材でやっていきます。調味料概要欄です。本当に美味しいかぼちゃグラタンを作る上で何が重要か、ハロウィン用に開発したんで、僕もね仮装していきたいなっていうふうに思います。こちらの仮装でいきたいと思います。今日氷占いイエーイということで、氷占いとは氷がこのグラスにどれだけ入ったかで僕のこれからの運命を占うという茶番である。1個しか入らなかったんで最強です。ということで、アルチューマシン新調しました。もう何の仮装かお分かりですね。そうです、酔っ払いの仮装をしていきたいと思います。乾杯。うまい。はい、じゃあまずね、これねかぼちゃなんですけど、このままだと切りづらいのでチンします。これねチンしておくことによってね、かぼちゃ切りやすくなります。はい。で他の、具材切っていきますね。玉ねぎはね繊維に逆らって今回やっていきたいと思います。はい、その方がねグラタンとすごく調和するんで。切り方だと繊維がね分断されますんで火の通りも良くなります。でニンニクですね。ニンニクはみじん切りです、ね。こんな感じですね。基本的に鶏肉とかやるとお野菜とね一緒にまな板乗せちゃいけないっていう風には言われるんですが、いいです。なんでかっていうと炒めるので殺菌されるので、鶏肉こうやって切っていきます。ちょっと小さめのそぎ切りですね。細かめに切った方がグラタンの場合はお肉がね、一口ずつ入っていきますので、小さい感じで切りましょう。僕はこうやってそぎ切りにするのが好きです。はい、こんな感じで切りました。細かく。下味です。お肉の下味って何の効果があるかっていうとですね、お肉って他が味付いててもお肉の中自体には味って入りにくいんですよ。なんで、ここに少し塩分をね、入れておくことによって他の具材と一緒に食べた時に鶏肉の主張が感じられるようになるんですよ。だから下処理って結構重要なんですね。なんで、下味つけていきます。で、チンできました。で、ここ鶏肉切ってあるんで、本来は野菜ね、一回洗ってやった方がいいんですけども、結局これ全部炒めちゃって殺菌されるんで、大丈夫です。これはい、こんな感じで、かぼちゃを乱切りしていきます。はい、こんな感じで乱切りしていきます。ラーンと毎回言うこと同じだよこれね。ということで、全部切れましたんで、今度はフライパンを使っていきたい。今回はフライパンで炒めて耐熱皿に入れて、でグラタンにしていきます。だから後でオーブントースターだけ使いますね。でバター 10g をバターっと入れます。ニンニクねもう入れちゃいます。バターでニンニクを炒める。で香りを出していきます。グラタンにニンニクってどうなんだろうって皆さん思いますよね。でこれってなんか深いわけがあって、かぼちゃが苦手なんですけど結構ねしょっぱい味のかぼちゃだったら食べられるんですよ。なんでニンニクのフレーバーをかぼちゃにもたらすとパンチのあるねお酒のつまみにね合うようになりますんで、ここではいね、炒めていきます。鶏肉の炒め方なんですけども、ちょっと皮がねプリッとしてるんで、皮を少しパリッとこう油を出していくような感じですね。皮目をちょっと焼きたい。グラタンってねなんかホワイトソースとか使うんだろうなっていう
イメージふわっとあるかもしれないですけど、僕の場合はもうホワイトソースをねこのフライパンの中で作っちゃうんですよね、具材と一緒に。そうした方がダマにならないし楽だし、すごく美味しいのができるんで、それでもどんどん良質なこの鶏肉の皮の脂がね出てきます。かぼちゃを入れていきます。それとバターの良質な脂をこのかぼちゃに絡ませる。味付けをしていきます。コンソメです。コンソメ小さじ1半ね。これでうまみを加えていきます。で薄力粉2杯でいいんですよ。でこれがホワイトソースの元になります。ホワイトソースってのは大体ね、牛乳と小麦粉、牛乳に小麦粉でとろみをつけたような、感じのものを言うんで、この時点で、かぼちゃが硬かったらちょっとね蒸してほしいんですよ。少し、蒸し焼きしてあげてください。はい、これなんか柔らかかったら大丈夫です。心配な方は最初僕、2分半って言ってたんですけども、ちょっと硬かったら3分ぐらい、チンしちゃっても大丈夫だと思います。かぼちゃがあらかたホクッと、火が通ってれば大丈夫。はい、じゃあちょっとね蒸し焼きにしまして、スーッと、かぼちゃに火が通る、フォークが通るようになりました。そしたらもう大丈夫なんで、ここに、豆乳を投入します。で、冷たい豆乳を投入しましたんで、ちょっとね、煮ていきます。トロトロのホワイトソースになってきたの。これねかぼちゃがちょっと崩れて、薄力粉がねとろっとね固まってきて消化なんですね。こうするともう完全にグラタンの中身ですよね。はい、これぐらいまで煮詰めるんですよ。はい、なければないでいいです。ナツメグを3振りぐらいするとこれ一気にねお店の味になるんですよ。ある方は入れてください。はい、なければないで全然美味しいです。豆乳が固まってるぐらいで、豆乳がもしなければ牛乳でも全然大丈夫です。こちらゴロッとしててすごく美味しそうですね。でここにチーズ、グラタンですからね。これね入れるやつはね耐熱容器、耐熱にしてくださいね。オーブン可能なやつですよ。じゃあこれをオーブントースターで結構です。トースターに入れて大体8分から10分から8分ぐらい焼いていきます。そうすると焼き目がついて美味しいホクホクのグラタンになります。はい、それではですね 7,8 分焼いたのがこちらですね。うまそう。最後にパラッとパセリをかけてあげれば、ハロウィンにも使える最高に美味しい豆乳で作るかぼちゃグラタン完成でございます。それでできました。食べていただきます。うわうまそうこれ。いただきます。かぼちゃがホックホクでほのかな甘みとソースのしょっぱさでとってもいい塩梅のホワイトソースになってます。あ、白合うね。途中で入れたナツメグの香りも立ってますね。これ甘く煮たりするのが苦手なんですけど、僕こうやってグラタンにして食べるとすっごく美味しくいただけるんですよね。コクがあるしょっぱさのコントラストがめちゃくちゃいい。豆乳で作ってるじゃないですかホワイトソースだから全然しつこくないんですよ。もうちょっとね濃厚なのがお好みだったら最後にバターをもう 10g ぐらい入れるともっと濃厚でこってりしますけども、僕はねこれぐらいが一番ベストだと思います。これは最高だよ。さあチャンスチアーズ。給食で出てきた気がする。あったかも。給食かもしんない。俺なんかあんまり苦手だったの。やす。いやしっかり味付いてうまっ。ナツメグ入れると店の味になる。これこのナツメグ入れないで作ると結構カテっぽくてそれはそれで全然美味しいんだけど、タバスコもう俺ねグラタンにタバスコなんだよね。めちゃくちゃさっぱりする。いいね。ベーコンとかでもよかったんだけど、鶏のジューシーさとかぼちゃ合うなと思って、かぼちゃグラタンで皆さんも酔っ払いの仮装を誰でもできますから。はい、これ仮装ですからね私。いつもベロベロに酔っ払ってるのも全部仮装ですから。はい、なんでクレームは受け付けませんので、
ぜひ皆さんかぼちゃ油使ってみてくださいなんだこれはニンニクじゃない、玉ねぎ、そう玉ねぎです。玉ねぎを炒めていきます。たまに出なくなるんだよね、野菜の名前が。これ地上波でやったらカットだよこれ。まあいいか、地上波はカットし放題。まあでも YouTube もカットし放題なので、この恥ずかしいところは多分編集がカットしてくれると思います。